はい、今日泣きジングスクに来てるよ。ご紹介しましょう。はい、他のウッチーさんと元山さんです。はい、どうもお久しぶりです。どうもお久しぶりです、まあ、ちょっと最近怪我されちゃってね、入院してたんですけど、もう解禁祝いということで、はい、本当に解禁祝い、解禁祝いおめでとうございます。ありがとうございます、はい。これが油脂豆腐。油脂豆腐よ。泣きジングスクの油脂豆腐をいただいています。1位でございました。どうですか、お味の方は。あ、美味しいですね。美味しい。優しい塩味で、うんうん、はい。食べたことあるんでしょ。はい、多分ないと。あ、ないの。そうなの。初油脂豆腐。ええー。ないですね。もったいな。うち、ん、からのリクエストで昔話ブルースきましたね。いない方がいい。お届けしたいと思います。昔話ブルース。その昔、浦島太郎が助けた亀は山ダメだった。助けた亀さんに連れてかれたところは竜宮城というキャバクラ。花咲じいさんがここ掘れワンワンと穴を掘り続けていたら生き埋めになった。小太りじいさんは肺に昆布を取られて皮膚科の予約を取り消した。シンデレラはガラスの靴をお城の中に忘れてきたけど実は足が臭かった。昔昔、はい、昔昔、昔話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 、桃から生まれた桃太郎は みんなに頼まれて鬼退治に行く。犬と猿のフィジーが仲間になったけど、アルバイト代はきびだんご。おかっぱ頭の金太郎は髪型を変えてみたら誰かわからなくなった。鶴の恩返しの鶴はおじいさんを覗きの罪で訴えた。一寸法師のあそこはでかかった。アリとキリギリスのアリは過労死で死んだ。昔昔昔昔話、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 ブルース白雪姫はとくりんご食べたのに生き返ったのは王子のキスではなくて王子の口が臭かった。昔昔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 
ぜひ今後ともね、ラフィジングスク、今後ともよろしくお願いします。よろしくお願いします。